下関駅通り魔殺人事件。1999年9月29日、たくさんの人が利用する電車の駅で、おぞましい通り魔殺人事件が発生。山口県下関市にある JR 下関駅で、本来なら立ち入ることのできない駅構内に、乗用車が侵入し、利用客7人を次々と跳ね飛ばした。その凶行の後、犯人は包丁を持ってくる間を折り、改札を通り抜け、ホームを駆け上がりながら、持っていた包丁で、8人を襲撃。5人が死亡、10人が重軽傷を負った。動機は、実生活上の行き詰まりから、自暴自棄になったという、身勝手極まりない犯行だった。事件の経緯。犯人の上部康明は、自らが対人恐怖症のため、何をやってもうまくいかず、経営する建築事務所も廃業状態だった。そのため、上部は夫婦に実家での同居を希望するも、両親に断られ、妻はニュージーランド移住を切望する。そんな時、個人経貨物運送業の仕事を見つける。だが、軌道に乗り始めた矢先、妻から離婚を提案される。夫婦は事実上離婚状態となり、妻はニュージーランドに移住した。上部は、ニュージーランドで妻とやり直すことだけを励みに、懸命に働いた。しかし、1998年9月、購入した軽トラックが、台風18号の高潮で冠水。130万円のローンを残し、廃車となる。両親は、家にある軽自動車を使って仕事を続けろと言うが、一刻も早くニュージーランドに行きたい上部にとって、ローン返済と資金作りを頑張る気力を失った。そんなついてない自分と裏腹に、他人は幸せそうに感じた。次第に、自分は世間から不当に冷遇されてきたという、謎の怒りの感情が湧いてきた。そして上部は、自暴自棄になっていく。この時、自殺することも考えたが、どうせなら大量殺人をして、誰かを道連れにしてやろうという、恐ろしい思考にたどり着いた。それは、両親や世間に対する怒りを、一気に晴らすことができるという、最も惨めな考えにたどり着いた。上部は、妻と別居状態になった責任の一端は、両親にもあると考え、妻がニュージーランド移住を決めたのも、両親に同居を断られたのが原因で、ローンの肩代わりや、移住費用の無心を断られたことで、犯行を決意したという、逆恨みも甚だしい考えに行き着いた。両親には、仕事を続けると言って安心させ、上部は犯行計画を画策。犯行場所は、JR 下関駅。決行日は、人出の多い10月3日の日曜日と決めた。殺害方法は、駅の人混みの中を車で突っ込み、次々と人を跳ね飛ばす。車が使えなくなったら降り、包丁で刺す。そして、犯行直前に多量の睡眠薬を飲み、犯行を終えた頃に、薬が効いて自殺も完了するという、薄っぺらい思考に陥っていた。上部は、犯行の3週間前に起きた、池袋通り魔事件を意識し、この事件を反面教師として、池袋の事件のように、ナイフを使ったのでは大量に殺せない。だから車を使用したと、後半で供述した。上部は周りに怪しまれないよう、犯行までは普通に生活し、台車を借りて仕事も続けた。9月28日に、配達の合間にディスカウントストアに寄り、犯行に使う包丁を購入。JR 下関駅に向かい、犯行の下見をした。そして、荷物を配り終え帰宅すると、自分の部屋のカレンダーの10月3日の欄に、
スクランブルアウト、と書き込んだ。意味は、最後は死んで、人生の舞台から退場する、だという。9月29日、普段通り荷物の配達を始めたが、貨物用の軽トラックではなく、乗用車に無理に荷物を積み込んだため、配達先で荷物を取り出すのに苦労した。犯行日と決めた10月3日まで、この調子で何事もないかのように、仕事を続けるのかと思うと、上辺はひどく、憂鬱に感じていた。1999年9月29日、上辺は父親に電話をし、軽トラック廃車の手続きや、費用の清算などを頼んだが、父親から、冠水した車の廃車手続きは自分でするようにと言われ、これを断られた。これまでと同様、自分の頼みを聞いてくれない父親に対し、上辺の怒りは爆発。彼はその勢いで、犯行予定日まで待ちきれない、という気持ちになり、すぐにレンタカーを借りて、殺害計画を実行することにした。上辺は一旦、家に帰って、包丁と睡眠薬を準備し、正午に自宅を後にした。そして、JR 下関駅前のレンタカー会社に電話。希望の車種があることを確認。午後1時15分頃、レンタカー会社で、白のマツダファミリアを借りた。その後、試運転のため、下関市内を徘徊。午後4時30分から5時30分頃なら交通渋滞せず、通行人も多くなると考え、その時間帯まで、車内で待機することにした。しかし、気持ちの高ぶりを抑えきれず、予定より早い午後3時54分頃、JR 下関駅に向け、車を暴走させる。そして午後4時15分頃、JR 下関駅東口に到着。上辺は、駅前ロータリーを一周して様子を伺い、それから助手席足元に包丁を準備。睡眠薬120錠を飲み、車を発進させた。交差点の赤信号で、一旦停止したが、青信号に変わると同時に、歩道に向かい、一気にアクセルを加速し暴走。午後4時25分頃、車は JR 下関駅東口、駅舎のガラスのドアを突き破って、駅構内の自由通路に侵入した。そして、そのまま売店や利用客が大勢いる駅構内を、約60メートル暴走し、7人を跳ねた。その後車から降り、包丁を振り回しながら、改札を通過。2階のプラットホームに登る階段の途中で、1人を襲撃し、ホームに上がってから、さらに7人に対して、無差別に襲撃した。その後、駅員に取り押さえられ、山口県警鉄道警察隊により、現行犯逮捕。上辺の狂った犯行により、5人が死亡、10人が重軽傷を負った。この事件では、車で跳ねられ死亡した被害者と、刃物で刺され死亡した被害者に支払われるお金に、大きな差がつくことになり、物議を醸した。車に轢かれ死亡した場合は、犯罪被害者等給付金の他に、自賠責保険による保障があるが、刺された人には、これがなかった。この事件をきっかけに、犯罪被害者給付金支給法が改正され、支給金額が引き上げられることになる。上辺康明の生い立ち。1964年3月6日、山口県下関市生まれ。両親は共に教員で、一男一女の長男だった。地元の小中学校を卒業後、1979年4月に高校入学。将来は医者になることを志したが、共通一次試験の成績が悪かったため、それを断念。1982年の高校卒業時、
九州大学理学部を受験するも不合格。1年間予備校に通い、翌年の共通一次試験では、医学部に合格できる可能性のある得点に達した。しかし、確実に合格できるように、という父親の指示に従い、九州大学工学部、建築学科を受験、1983年に合格。ここまで熱心に努力を続けてきた上辺は、大学では思い切って遊ぼう、と考え、福岡市内に部屋を借り、大学に行くようになったが、次第に、みんなが自分のことを嫌っているのではないかと、勝手な妄想を持ち始める。大学では、友人もできず、次第に他人と視線があっただけで、負の感情が湧き上がり、自分が対人恐怖症であると自覚。そのため上辺は、就職活動もせず、1987年3月の大学卒業後、人間関係が嫌だと、身勝手な思考となり、実家に引きこもる。そのうち、対人恐怖症を治したい、という気持ちになり、飲用療法などの民間療法を受けたり、1988年2月から5月頃まで、東京都新宿区の病院に入院し、治療を受けたが、改善は得られなかった。退院後は医師の勧めもあり、精神科に通院しながら、福岡市内で数件の会社で働いたが、苦手な人間関係に悩み、いずれも長続きしなかった。ところが1989年4月に入社した、福岡市内の建築設計事務所が転機となり、対人恐怖や、視線恐怖の症状が軽減。この職場は、所長と上辺の二人だけで、対人関係に悩まされることはなくなった。その理由は、所長が営業を担当し、上辺は実務を担当するだけでよかったためだという。そして通院治療の効果もあり、精神的に落ち着き始めた。そして、翌年頃から症状は軽減した。1991年には、通院しなくても日常生活を送れるようになった。1991年12月、結婚相談所で知り合った女性と交際を開始。翌年4月には、女性の住む福岡県久留米市内に移住。8月に会社を退職し、一級建築士の資格にも合格。12月に、福岡市内にある建築構造設計事務所に就職。ところが、同事務所は署員5名の職場で、上辺は人間関係に悩まされ、次第に対人恐怖や視線恐怖の症状が再発。1993年2月8日から、再び精神科に通院することになった。上辺は生活環境を変えるために、父親の援助を受けて、福岡市内のマンションに転居。さらに独立して事務所を立ち上げ、主に以前勤務していた建築設計事務所から仕事を受けるようになった。やがて事務所は軌道に乗り、通院で症状が改善したこともあり、1993年9月、ニュージーランドで交際女性と結婚。10月から、福岡市内のマンションで新婚生活を開始。しばらく結婚生活は順調だったが、1995年、些細なことから、建築設計事務所の所長と喧嘩となり、そのせいで、仕事を回してもらえなくなり、収入は半減。また、営業活動を嫌い、仕事を増やすこともできず、収入は減る一方だった。1997年頃には、事務所は事実上の廃業状態となり、妻が働いて得た収入や、実家からの仕送りで、ようやく生計を立てられる状態となった。上辺は自己嫌悪に陥り、周りからも軽蔑されていると思い込んで、苛立ちを募らせるようになる。新婚旅行で行ったニュージーランドであれば、
煩雑な人間関係から逃れられると考えたが、言葉の壁もあり、それは困難だった。次第に将来への不安が膨らみ、1998年1月中旬には、夫婦で実家の両親と同居することを決意。ところが、その頃上辺の妹が出産のため里帰り中で、両親から断られた。そんな経緯から、2月には上辺一人が、山口県豊浦郡の実家に戻ることになった。実家に戻った直後、上辺は気に入らないことがあると、母親を小突いたり、家の物を壊したり、両親を怒鳴ったりするようになる。両親が夫婦の同居を認めず、妻と別居状態になったことを恨んでいたためだった。3月からは、病院の精神科で治療を受け始め、実家の農業の手伝いを開始。一方で、上辺の妻は、ニュージーランド移住の意志が固く、夫婦は話し合い、妻が単身でニュージーランドで1年間暮らした後、帰国して上辺の実家で、一緒に生活するということで、折り合いをつけた。そして妻は、1998年5月、ニュージーランドへ出国。上辺は通院で、様々な精神症状が軽減したこともあり、定職について、妻の帰国を待とうと考え始めた。そんな時、個人系貨物運送業者の募集を知る。営業や交渉が不要なこの仕事なら、自分に向いていると考えた。10月頃に、事業説明会に参加し、会社と契約。そして、軽トラックを約160万円のローンで購入。1999年2月から、仕事を開始した。上辺の考え通り、軽貨物運送の仕事は、性に合っていた。彼は仕事に励みつつ、妻の帰国を心待ちにしたが、6月中旬に帰国した妻から、突然離婚を求められる。上辺は離婚には反対だったが、妻から強く求められ、やむなく承諾。しかし、両親が強く反対したので、離婚届こそ出さなかったが、7月には、妻が渡心したため、事実上の離婚状態となる。精神的な支えを失った上辺だったが、軌道に乗り始めていた、軽貨物運送の仕事でお金を貯め、ニュージーランドに移住すれば、妻と復縁できるかもしれないと考え、英会話の勉強を開始。一方、妻との関係がおかしくなったのは、両親のせいだとして、以前にも増して、両親に八つ当たりするようになる。1999年9月24日、台風18号が下関を直撃。荷物の配送ターミナルに向かう途中、台風の影響の高潮で、車が冠水し、修理不能な被害を受ける。車両保険にも入っていなかったため、廃車にしても、残りのローン130万円を払い続けるという、最悪な状態になった。上辺は父親に、軽トラックのローンの肩代わりと、ニュージーランド移住費用を無心したが断られ、父親から、家の車を貸してやるから、それで仕事を続けて、自分でローンを返せと、実家の車で、運送業を続けるよう説得された。何をやってもうまくいかないと落胆した上辺は、その責任が、両親と社会にあるといい、意味不明な思考に陥った。その結果、社会にダメージを与えてから死んでやろうと、通り魔犯行の大量殺人を計画。大量殺人をして、自殺するという、土地狂った結論に達した。両親や世間に思い知らせてやるという、身勝手な動機だった。1999年9月29日、レンタカーで JR 下関駅構内に侵入し、7人を跳ね、2人が死亡。その後、車を降りて改札を通り、
包丁で8人を襲い、3人を殺害した。5人を殺害し、10人に重軽傷を負わせる大事件を起こす。裁判。起訴前の簡易鑑定では、責任能力ありとされていた。山口地裁で始まった第一審公判では、神の指示などと意味不明な発言を繰り返し、時に規制を上げ、廷内で暴れるなど、気候が目立ち始めたため、こうした行動が罪逃れのための演技であるか確かめるため、裁判所の判断で、未開の精神鑑定が行われた。犯罪心理学の福島明上智大学名誉教授の鑑定では、善悪の判断能力や、判断に従って行動する能力は著しく減退していたが、完全に喪失していたとは言えないとして、責任能力を限定的に認める、心神耗弱を示す。精神医学の穂崎秀夫慶応大名誉教授の鑑定では、著しい障害があったとまでは言えないとして、完全責任能力を示唆した。弁護側は、上部被告は犯行時に統合失調症による心神喪失、もしくは心神耗弱状態にあったと主張、無罪もしくは刑の減刑を求めた。2002年9月20日、山口地裁で第一審判決公判が開かれ、並木正夫裁判長は、上部被告の完全責任能力を認め、史上稀に見る凶悪な犯罪、動機に侵蝕すべき事情もないと、上部被告に死刑を言い渡した。弁護側はそれを不服とし、広島高裁に控訴。控訴審でも、弁護側は刑事責任能力の有無を争い、精神鑑定が行われたが、上部被告は対人恐怖症だったが、善悪を判断する能力を著しく減退させるものではなかったという結果が出た。2005年6月28日、広島高裁の控訴審判決で、大渕俊一裁判長は、一審の死刑判決を支持、弁護側の控訴を棄却した。弁護側はこの判決を不服とし、最高裁へ上告。2008年6月13日の最高裁弁論で、弁護側は、社会に迫害されてきたとの妄想に支配されたための犯行で、当時は自己制御能力が喪失状態だった、と主張。死刑判決の破棄を求めた。検察側は、実生活上の行き詰まりから、自暴自棄となった末の犯行で、比類のない、極めて凶悪な無差別殺傷事件と反論。改めて死刑を求めた。2008年7月11日の判決公判で、最高裁の今井勲裁判長は、一審、二審の死刑判決を支持。被告側の上告を棄却し、上部被告の死刑が確定した。今井裁判長は、記録を調査しても、上部被告が犯行当時、心神喪失、心神耗弱ではなかったとした高裁の判断は、相当だと認められると述べ、弁護側の主張を退けた。その上で、将来に失望して自暴自棄になり、自分をそのような状況に陥れたのは、社会のせいなどとして、社会に衝撃を与えるために、多数を道連れにする無差別大量殺人を企てたと指摘。何一つ落ち度のない、駅利用者らを襲った犯行は、極めて悪質。動機に酌量の余地は見出せず、犯行態様も残虐、非道というほかないと述べた。その後、上部康明は2012年3月29日、死刑が執行された。享年48歳。今回の事件も、終始理解に苦しむ内容でした。上部のやってることは、自分の思い通りにならなかったら、周りの人間に八つ当たりし、挙句凶悪犯罪を犯し、何の罪もない人を殺害するという、犯罪史上、稀に見る凶行の数々。
うわべは妻から離婚を言い渡されたとありますが、むしろ元妻の女性はうわべの身勝手な言動と行動にへきへきしていたのだと思うし、こういったとち狂った性質を見抜き、命の危険を感じての離婚決断だったのだと私は思います。むしろ親から大学まで行かせてもらいながら自分の思い通りにならないというだけで、その両親を逆恨みし、挙句社会をも逆恨みし、両親や社会に報復するという寝ぼけた決めつけをする時点で、このゴミクズに情状酌量の余地はなく、むしろ死刑でも生ぬるいとさえ感じます。正直経緯から見て両親にも何の打ち度もなく、至極当たり前の言動にもかかわらず、この上部康明という社会のゴミはとち狂った思考に行き着き、犯行に及ぶ。精神鑑定でも対人恐怖症などの症状が取り沙汰されていますが、むしろ私はこれらの症状が原因ではなく、上部康明個人の人間性と凶暴的な性質が犯行に及ぶに至ったのだと推察します。亡くなられた被害者の方々のご冥福を心よりお祈りします。